こんにちは、新旧整体サロンミレーの山森です。今回は一つセルフケアエクササイズをねご紹介していきたいと思います。肋間筋エクササイズ、呼吸のねエクササイズです。呼吸すごく大事。体の中でねエネルギーを作り出す時っていうのは酸素が必要になってきます。しっかり酸素を取り込むためにもすごく大事になってきますし、あとはね呼吸が浅いっていうことはこの肋骨とか背中の筋肉とかが硬かったりっていう状態なので、その背中が硬い、背骨の動きが硬いとかっていうのは自律神経とかっていうところにもね結構影響が出てきます。しっかり深く大きく胸郭を使ってね呼吸ができることが大事。今回はねそのあたりを改善するため、呼吸が浅い方が深く呼吸をするために改善するためのエクササイズっていうのをご紹介していきたいと思います。ポイントは肋骨を柔らかく柔軟に動かす。肋骨を柔らかく大きく使うっていうのがいい呼吸につながっていきます。それではね実際にやっていきたいと思います。それではねエクササイズをやっていきたいと思います。まずねこの肋骨、ここをね大きく広げたり閉じたりとか、まあ、そういう動きをしていきたいんですけど、一つポイントはこの肩の動きになります。呼吸をするときにこの肩がねこう動いてしまうと、この肋骨っていうのがね純粋に大きく動かすことができないので、肩がぐっと中に入らないようにしていきます。そのポイントとしてやっていただきたいのが、手、片方の手をね手の甲をちょうどズボンのポケットのあたり、まあ、このあたりに来るようにセットしてもらって、肩が呼吸をするときになるべくこっちに中に入らないように意識してもらいます。そして反対の手、この脇腹のところに手を添えて、あとは呼吸をしていきます。鼻で吸って口でふー吐いていく、鼻で吸います、で口でふー吐いていく。この時にねこの肋骨に添えてる手を脇腹の角度に沿ってちょっとねおへその方に向かってぐーっと手で誘導する感じ、あくまでもこっちで引っ張るっていうよりはこっちに行きますよって誘導する感じで OK です。鼻で吸います、で口でふー吐いていくって時に肋骨をこう締めていく感じ、ふー、なるべくゆっくり大きく呼吸をしていきます。鼻で吸います、はい吐く、この時に肩が一緒にこう中に入らないようにしっかり胸を張った状態、肋骨がぐーっと中に入る時についていかないように、鼻で吸います、口でふー吐く、こんな感じ、ゆっくり吸って、はい吐く、こういう呼吸をね2回3回やっていただく。回数10回20回もやる必要ないです。2回3回でいいと思います。今度反対側やってみましょう。同じように手の甲をポケットのところに添えてあげる、反対の手肋骨のところに添えます。じゃあ鼻で吸います、しっかり吸って、はい吐く、もう一度いきます、鼻です、はい口で肋骨を締めるイメージ、こういう風にね、まあ、もう一回いきましょうか、はい吐く、肩が中に入らないように、ここのね肋骨の間の筋肉をストレッチする感じ、呼吸することで伸ばしたり縮んだりとか、こういう筋肉をしっかり使って柔らかくしておくことで胸郭がうまく使えるようになってきます。深い呼吸になりますし、この肋骨ってこの背骨からねずっとつながってる骨なので、ここの柔軟性が上がると背中の骨っていうのも柔らかく動くようになってきますので、肩こりとか腰痛の方っていうのも効果的になってきます。結構ね腰痛とか肩こりもこの呼吸、肋骨の動き関係してきていますので、1日何回とかっていうよりもちょっと気になった時とか、あ手が空いたなっていうタイミングで今みたいに2、3回やってあげると効果的になってきますので、
意識すると変わる部分、呼吸って当たり前にするやつなんで、やり方が良くなるとすごく体の状態が良くなってきますので、ぜひね、やっていただけたらと思います。